ライトを点灯しました。カメラだと結構明るさを拾ってくれるんですけど、肉眼だともう結構暗いんですよね。ということで、この熱々じゃないか、これもうこれいいっすかね。うわ、くっついてる。これをどかして、はい、どうもありがとう。それではですね、熱いうちに食ってみましょう。一応頭どこ行った。頭いた。で、頭を入れたのが出汁を取るためなんですよね。それで頭をもう必ず入れたんですけど、とりあえずこれ焼いて、結構よく焼いて、また熱してるんで頭食ってみます。やっぱ無理っすね、私は。ちょっとっていうか、やっぱちょっと無理ですね。ということで、これ汁飲んでみましょう。これ熱いかな。熱いな。どうしようかな。この中入れてちょっと飲みましょう。はい、それでは、熱いの苦手ですけど、熱々いただきます。いや、アジだとダメかなと思ったら全然いけますね。ほんと美味しいですね、これ。これ分かりますかね。見えないかな。意外に油が浮いてるんですよ。アジの油なんですけど、やっぱこれ普通の味噌汁より全然うまいですね。いやー、わっぱに最高。いやー、これやってよかった。うめえ。せっかくなんでこのアジの身食べてみましょう。これ、うわ、うめえ。ちょっと骨が気になるところですけど、いや、すげえうまいですね。これ私の友人に食べさせてあげたぐらいですね。今日ほんと頑張ってますね。これとこれ2本飲みましたからね。そこでですね、この中にジンを入れてきてあります。で、ジンといえばそうです、もうレッドブルです。で、レッドブルとジンといえばそうなんですよね。もうバットさんからこう教えてもらったやつ。これ今ジンを入れますね。私そんないっぺん飲めないし、一回やったらすごいことになったんでそんないっぱいそうですね、バットさんのどのぐらいです、10分の1ぐらいですかね。それでレッドブルと、とりあえず普通に飲みましょう。オロナミン C の甘いやつ、ジンにレッドブル。よし、こんなにしよっかな。それではもう一回乾杯したいと思います。これを教えてくれたバットさんですね。バットさん喋るのが非常に上手でですね、結構美味しいんですよね。私は好きです。ということで、バットさんに対して乾杯。2度目の乾杯ですね。すいません、本当に。これで私の酒はないです。も
こんな飲むなんて自分で思ってなかったですからね。今すごいんですよ、本当にきつくて。そんなこと言ってたら、なんとですね、あんまりよくわかんないかもしれないですけど、すっげえ赤いんですよ。画像だと桃色なんですけど、実際はこうもっと赤いんですよね。真っ赤っかではないんですけどね、綺麗な夕焼けですね。はい、それではですね、ご飯の方がもう結構いい状態なんで、ご飯を食べるためにこれあんま飲んでないんですよ。で、今回どうするかって言ったら、これ塩なんですよ。ちょっと見えないかな、明るすぎて。今これ塩入れてるんですけど、この中に、先ほどの、お湯を入れます。お湯といってももう冷めて水になってますけど、十分溶けてる。うわ、蚊が来た。それでおにぎり作ります。味噌おにぎりと、これわさびふりかけなんですよ。それと塩おにぎりと、3つ作ろうと思います。そのために 1.5 合を炊きました。ということでご飯持っていきましょう。はい、ご飯 OK ですね。やべえ、いい匂いがする。明るすぎるか。すげえいい匂いがします。ちょっと暑いんで、手で握れるほど冷めてないです。ちょっとこのまま冷ましましょうか。そうしやすいのかな。うわ、蚊がいっぱい来た。私の中で虫除けいろいろ使ってみたんですよ。その中でもやっぱり一番効くなと思うのは緊張さんのやつが効きます。ちょっと高いんですけどね、これが効きますので、これおすすめします。これずっと変わらないんですけど、裏切らないんで、私はこれがいいと思います。ということで、そろそろ握っていきましょうかね。塩を作ったのはちょっとしょっぱくするためなんですよ。よし。それでは握っていきましょう。どうすればいいんだろうな。塩、わさび、味噌の順番で握っていく方がいいですね。よし。よいしょ。あっちゃい。あちゃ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 。ちょっと汚くなるのはもうご愛嬌ということでお願いします。塩つけましょう。よいしょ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 。あんましょっぱくなるのもねちょっとあれなんで、こんなぐらいにしておつ。で次にこれわさびです。うわ、すげえ蚊がいっぱい来てる。やっぱ光に寄ってくるんですね。このわさびのおにぎりがすげえうまいんですよ。絶対ちょっと多めにつけよう。よし。塩がでっかかったな。これまずいか。
どうしよう。ここではない。よし。ご飯きれいに炊けてました。よいしょ。ちょっとこうわさびがつきますけど、これで味噌を出して味噌を抜いていきましょう。よし。これ手洗ってこよう。準備ができました。過去最高に飲んでると思うんで、いやーほんと大変ですね。ちょっと塩おにぎりが一番大きくなりましたけど、この味噌汁と一緒に食べたいんで、完成です。3色おにぎりできました。はい、それでは食べていきたいと思います。おにぎりにしといて箸でちょっと変な話ですけどね。それではいただきます。崩していこうか。塩が効いててうめえ。これに味噌汁といやーうめえ。はい、せっかくなんでこれも乾燥地と言いましょう。わさびおにぎりですね。で次に、味噌とちょっとわさびおにぎりですね。わさび一番うまいですね。味噌もなかなか、塩もなかなかっていうか、私が今まで食べた中で一番こうなんて言うんでしょうね、ワイルド感が、しまった、ここか、これ買ってきてたの忘れてた。豚味噌ロース肉ですね。せっかくなんでこれやっていきます。いい匂いがする。これでいけ。これごと焼きます。よいしょ。肉は5枚入ってましたね。今、焼いております。ちょっと待ちましょう、ご飯来るのは。魚もやっぱうまいと思うんですけど、やっぱ肉かもしんないですね。すげえ、いやこれすげえうまそうだ。いやなんか幸せだなと思ってたら、幸せついでにジュースの中に船虫の子供入ってますね。おいふざけんなもう。船虫バカ。船虫風味なんてしませんけどね。